は軍用船だった。レイザークレスト。レイザークレストはディンジャリンが所有しているガンシップであり、元は銀河帝国設立以前に辺境惑星のパトロールに用いられていた軍用船でした。ディンジャリンにとってレイザークレストは生活空間であり、標的を運ぶための輸送船でもありました。レイザークレストは左右に2機のエンジンを備えたガンシップであり、最低1名のパイロットで運用することができました。またコックピットは船体上部前方にあり、側面にハッチが設けられています。そんなレイザークレストだが、劇中だとかなりひどい目に遭っている。惑星パゴドンへミスロルを捕らえに行った際には氷原からラビナックに噛みつかれ、惑星アーバラセブンへ行った際にはジャワたちに分解されていた。しまいには惑星タイソンでギデオンの軽クルーザーのターボレーザーによって破壊されました。